皆さんこんにちは。今仕事帰りの帰り道です。あるところに向かっています。ここはですね、スーパーセンター大桑さんです。撮影は禁止なのでこの辺までですな。ウェルフェア向かっています。ここはですね、4袋お荷をですねプレゼントさせていただきます。フードドライブとは、家庭で余っている食品を回収拠点持ち寄り、地域の福祉施設や子ども食堂、生活困窮者支援団体などに寄付する活動のことです。子供の頃よく空腹で、そういう幼少期を過ごしましたので、そうですか。ぜひとも協力させていただきたいなと思いました。